まあ楽しみ方は人それぞれだ。だがこの大福は貸さないぞ。たまにはこういう祭りも悪くない。興奮しすぎては体に毒だぞ。お菓子くれないといたずらしちゃうだ。こいつは拙者には無縁の祭りだな。だがお主は存分に楽しむがいい。仮装する日ですか。じゃあ近藤さんに長飛の格好でもさせてみましょう。楽しそうな祭りですね。あの大きな帽子は魔女、私に似合うでしょうか。心の目で私の仮装を見てみてよ。ウサギ？違う違う、お姫様さ。兄者が饅頭を配っているようだが、これは何という祭りなのだ。トリックオアトリート、お菓子もあげちゃうしいたずらもしちゃうね。酒のない祭りはつまらねえな。